はい、どうも、ゆうたです。本日は TC2000 のです。初めてのズミー層、ズミーの底が生きてまして、もう、レベルが違う周りが、みんな早い。で、今日は新品入れます、GS で。で、気圧も結構1025ぐらいで、まあ、太陽もまあ出てきて、気温もまあ良さそうです。こんな好条件で走れるつくばは、本当初めてかなという感じです。で、今シーズン、まあなんか本当ちゃんと走れてないので、TC2000。ちょっとまあ、0秒台は本当に出たい。踏ん切りしたいって言ってたんですけど、やっぱりなんかちょっと現実見ると厳しそうで、とりあえず0秒入れて、まあ来年に向けて、ちょっといろいろ、やっぱり、やり直さないといけないようなところがたくさんあるんで、今シーズンはちょっとなんかもう走るだけ無駄なのかなっていうような感じの車の動きなんで、本当に作り直してちょっとやりたい。で、つくばのコーナー、自分は U、普通の U の字で物理的に走る方が好きなんですけど、速い人たちの車載見ると結構 V 字っぽいのが多くて、ちょっと今になって走り悩んでます。で、あとはフロントのバネの交換しようかなっていうのと、フロントのスタビをもう一回つけてみるのもちょっとやってみようと思ってます。で、減衰はそのまま行くつもりです。で、新品で今回リアだけ発熱追いつかないので、フロントの美味しいところでリアの発熱がないので、ちょっと暖房ウォーマーでサポートカーでちょっと温めてもらってて、ちょっと合わせようという感じです。はい、いやほんとなんとかね、ベスト更新したいと思ってます。すごいやっぱ皆さんに応援コメントもらったりとか、すごいなんかまあやる気が出るというか、本当に皆さんに気にかけてもらってて本当にありがたくて、まあちょっとプレッシャーもあるんですけどね、でも本当にやっぱそういうのがタイム出したいっていうような気持ちにすごいつながるんで、なんとかね今日はね本当タイム更新したいなと思ってるんで、はい、お願いします。新品です。ちょっと異様な光景ですね。普段の走行会とは全然違う。今日はちょっとリアの車内ウォーマーで、ちょっとリアの発熱いつも追いつかないんで、リアだけちょっと温めて初の試みやってみます。こちらの謎の液体なんですけど、タイヤのショルダー部分に塗って、タイヤの性能がなんか静電気が帯同してるらしくて、帯電してるらしくて、タイヤとかってそれを除去してあげるとタイヤ本来の性能が発揮されるらしいんですよね。で、結構スムーズに動くらしいので、まあ、結果的にタイムアップにつながるという感じらしいです。石崎さんのちょっと試作品なのかな、ちょっとわかんないですけど、ちょっと使ってみてっていう感じで使わせてもらいます今回。はい、
本目終わって、まあ、割と結構良かった感じで、ちょっと運転が合わせきれなくてちょっと0秒入りそうだったの、はい、ちょっともうちょっとだったんですけど、で最高速も2キロぐらい伸びてたんで、おー、うん、いい感じ。変更したのが良かったと思います、はい、で、ちょっとでもまだやっぱアンダーっぽいのがあるんで、ちょっと一回フロントのスタビを今つけてみたんで、どう違うのかちょっと確かめて、次もちょっとタイムアップ狙って、まあ、ちょっとオイルだけ出ちゃったんで気をつけて走ろうかなと思います。はい、じゃあ次も頑張ってください。頑張りますそういえば1本目見せてなかったですけど、リザルト。こんな感じで。セクター2だけは更新してるんすよね。24秒台今まで入ってなかったんで。で、セク1は24秒8っていうのがあったんで、過去に。24秒9なんすよね。まあ、セク2は多分立ち上がりとパワーがこの178で出るようになったんで、多分それのおかげでセクニは伸びてんのかなっていう感じだね。でね、セクさんがね、去年とかまで得意だったのに10.8で10点台も入、11秒も切れなくなっちゃってるんですよね今。うん、このね、セク1とセク2がね、24秒9でもいいから、コンスタントに24秒両方入るようにしないとダメっすね。で、セク3はよく言えば 10.7 は入れたいので、もうちょっと、っすね。で、とにかく2本目終わって、スタビつけたらやっぱ結構アンダーだったんですよね。はい。で、とにかくアンダーで、ちょっとダメだったんで、やっぱ2本目はね、こんな感じで更新してないので、はい。ちょっとあんま良くなかったです。
はい、今筑波で車重測ってますけど1326です。ガソリンがねいつも満タンで測るんですよ。いつも満タンで測るんで60リッター計算して、まあ、0.7 キロで換算していつも6、7、40に42キロマイナスしてるんですけど、これ多分20リッターか15リッターは減ってると思うんで、15リッターだとしたら10.5キロ、うん？な 0.7 でしょ。15×0.7 10.5 キロか。逆にあれか、45キロを、ガソリンをね45リッター計算すると 31.5 だったんで 31.5 をマイナスすると1300切ってるね。1295キロぐらいか。そうなるとやっぱ結構軽量化できてんな。40キロ50キロぐらい軽量化したのか去年より。おお、これはタイム出さないとダメだね。